2013年撮影、西尾祐希は、青森県弘前市出身の演歌歌手である。本名、長尾智美。T158B80W58H85、靴のサイズ 23.0cm。血液型 A 型。青森県立弘前実業高等学校卒業。所属事務所は Y スタイル。所属レコード会社は日本コロンビア。 父親が演歌好きであることから3歳の頃からカラオケを歌い始める。実家にはカラオケボックス並みの本格的なカラオケセットが備わっているほどと言われている。妹がいる。1993年、海峡連歌で歌手デビュー。1994年には第36回日本レコード大賞、最優秀新人賞をはじめ。 各種新人歌詞コンクールの入賞歴を誇った。1998年から2009年まで日本テレビのバラエティ番組モノマネバトルにレギュラー出演。2008年デビュー15周年。それに伴い1月30日に記念コンサートを観光。自身の持ち歌、高田組、工藤静香の歌真似を披露し、これからも 演歌とモノマネの両方に邁進していくことを宣言した。また、同年7月には、ユート t 日本テレビ系、テレビアニメ、ヤッターマンの第3期オープニングテーマを歌うことが決定した。2008年12月15日放送の、ヤッターマン第28話に、本人役様々なタレントとして、ゲスト出演した。女次第で男も変わる東京スミレ。 ヤンザラエ北海女不死女無敵ン的長。西尾ゆう全曲集ヤンザラエ。西尾ゆうプレミアムベスト2012西尾ゆう全。曲集辰ツの左ズマ。西尾ゆうツインパック西尾ゆうプレミアムベスト2013。西尾ゆう全曲集2013西尾ゆうプレミアムベスト2014西尾ゆう全。曲集タッピーザキ。東大。西尾ゆう全曲集哀愁の宗谷美咲、 西尾ゆうツインパック西尾ゆう全曲集オンリーユー、神戸西尾ゆう全曲集座との恋歌約200のレパートリーがある。過去のサイト。ありがとうございます。